してお参りになられます。お地蔵様に見守られているのを肌で感じ、早く生まれ変わってくることを願いつつ、安心してお帰りになられます。またこの洞窟ご覧になって分かりますように、母の体内にも似た洞窟だとも言われております。亡くなった子供たちが来世に生まれ変わってくるのをじっと待っているんだとも言われております。はい、これから皆様方にお参りしていただきますが、一つでも二つでも結構です。一生